今からジンくんのヘアカットをします。ジンくんの希望はこのヘアスタイルでございます。今結構伸びてきてって、なんか変な感じのボサボサ、大丈夫大丈夫、ボサボサだそうです。今からヘアカットしていきます。ふわふわ、ビフォーアフターどうなるか。ジンくん顔を見て、こっち、マミの方見て。OK、 ここもすごいいっぱい毛がある。 Alright、 じゃあ行きます。皆様こんにちは、顔デビでございます。今日はですね、息子のヘアカットしている様子を撮りましたので、どうぞご覧ください。外はですね、ジュライフォースのあの影響で、花火バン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 言って時々、ちょっとだけパンパンと聞こえるかもしれませんけども、そちらはあの花火でございます。息子はですね、ジンと名付けました。辰年生まれなんですね。で、梅宮の辰、兄やんと一緒の辰、辰と書いてジンと無理くり読ませる名前でございます。はい、本人もね、すごいこの名前好きですし、あとドラゴンがすごい好きですね。やっぱ干支のもの好きですね。でね、彼はいつもね、私にこういう髪型にしてほしいとかって要望があって、いろいろ写真とか見せてくれるんですけども、そんな希望通りに行くかいなっていう感じでね、いつもオチはね、同じなんです。毎度同じオチで、このヘアカット終わるっていう感じなんですけども、この流れ的にね、なっちゃうんですけどね。はい、今これはシェーブしてますね。そうですね、大体がこの方はあのモヒカンみたいな髪型が好きなんですよね。で、よくこの髪型をしてます。で、息子の場合は髪の毛のカールが結構大きめなんですね。で、そしてお姉ちゃんの方がカールがちょっと結構あのクリクリっとしたカールをしてます。はい、あの私の統計では、数少ない、黒人と日本人のハーフの子供たちがいるという、家族知り合いの中で統計取って、少ない統計ですけど、その中で見ててもやっぱり、初めに生まれた子は結構、カールが、なんていうの、細かいチリチリ系の子が多いなと思います。そして2人目からカールが徐々に大きくなっていく傾向にあるんちゃうかなみたいな、私の勝手な統計ですけども、はい、ですからうちのお姉ちゃんは結構クリクリ、お姉ちゃんの方はね、クリクリクリが大き、細かくて結構手入れが大変なんですよね。で、今8歳なんですけど、8年間一度も髪の毛を切ってないんですけど、でもね、カールが何か性カールなんで、そんなに長ないんですよ。だから不思議なんですけど。そして髪の毛は私は2日に1遍ぐらいで洗いますかね。彼女のシャンプーはとても時間がかかるので、まず普通にシャンプーしてから、トリートメントして、そして櫛できれいにきれいにカールをほどいて、すっごい絡むんですよね。そうなんですよ。だからね、黒人の人にクリクリか頭がね、ごめんなさい、今日めっちゃ噛むけど、もうこのまま行きますわ、もう何回も取り直すの大変やから。そう、なんかね、カールが憧れるじゃないですか。私もすっごい憧れて、ああいうカーリーヘアになりたいって、やっぱないものねだり で黒人の人たちはどちらかというと私たちのこのストレートヘアに憧れるわけですよね。ほんまにね、自分の子供でね、持ってみてわかる。いや、大変なんですよ、この手入れ。ジンくんぐらいのカールやったら全然楽ですけど、お姉ちゃんぐらいにちょっと本当に綺麗なカールなんだけど、大事にしてあげないと、とてもとてもぐちゃぐちゃになっちゃって、ドレッドヘアみたいになっちゃうんで、本当にね、この辺終盤になってきましたよ。早いな、整えてますね。細かいシェーブでこう形を整えながらね、やっていきます。最後はもうね、無理くり手でなんていうスタイリングでごまかしとけみたいな感じでね、無理くりこうやっていきます。で、ちょっとなんかバックでちっちゃい声で笑い声とか入ってたらごめんなさいね。隣の部屋でめっちゃ笑ってるんですよ、家族。哲夫と子供たちが結構うるさい。で、そう、最後このね、ブラシでガッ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 とこう整えていくんですよ。これも無理くりですね。で、黒人の人たちはね、バーバーショップで、こうやって坊主でもないんか、シェーブした後にこうやってね、ブラシで整えていきますね。哲夫さんも、それってシェー、なんていうの、櫛いると思うけど、結構ブラッシングしますよね。綺麗に整えますね。はい、こういう感じでほぼほぼ出来上がってきておりますけども、そう、お姉ちゃんほらちょっと映った、お姉ちゃんこれ髪の毛洗わなあかんねんな、もうこれくちゃくちゃなって思ってんねんな。ほんまにね、大変なんですよね。でもね、本当に綺麗なカールで保ってあげたいから、私も頑張っております。はい、でオイルを塗りますね。これでオイルを塗って、なんか写真のイメージでは立ってたやん、髪の毛が。だから必死に立たしてるよね、これ。なんかジェルとか買った方がいいなと思って。
なんかね、そうそう、手で無理くり抑え込んでやるって感じですね。で、あ、そうそう、ちなみにうちの子供たちは1歳4ヶ月違いの年子なんですよ。ベイビーの時とかはね、もうね、双子ちゃうか双子ちゃうかってよく言われましたね。で、サイズはね、同じですね。2人とも同じサイズなんですよ。出来上がったよっていう感じでね、無理くりこうギュッギュッギュッとちょっと待って、これあれ写真のイメージと違うぞっていう、そういう違和感を抱きながらね、またバートも通りながら終わりを迎えるというわけでございます。若干違和感を持った少年がやってきました。おー、かっこいいじゃん。ええ何なんか、え、違う、あれ違う、イメージ見て。だってあっちはもうちょっといっぱいだったの。ああ。あとスパイクス。ちょっと違う？スパイクスって何？尖ってるとこ、こんな感じなの。あれ違う？あれ違う？なんか違うじゃん。いっぱい違う。え、でもすごいかっこいいやん。え、モリモリって。かっこいいよ。ほら、立ってるよ。見て、横から。横、サイド。Did you see? Did you see?好き好き OK good、うん、こんなに毛がありました。ご希望の写真とはちょっと違って、ウドの鈴木さんとか長沢くんのようになりましたけど、本人はお気に召したようです。チャンネル登録もよろしくお願いします。失礼します。こっち見て、イケメンの顔して、イケメンの顔。